かんねん。気ぃつけれんねやったら痛いでよろしい。理屈になってなお前は。なあ。そうやん、お店の方みんな気がありますやってな、頭ボーンとな、あんたがいらんこと言うさかやないか。いやって何も言うてしまえん。これがな、張り物の頭やったら痛いことないけどな、みんな自前の頭やから痛い痛いよ。あんたがいらんこと言うさかやないか。いやって何も言うてしまえん。そらそうとな、近頃ご町内の方がみんな言うてありまして、畑木屋佐平さんとこの当やんはべっぴんかんならはった言うてな、いやべっぴんや、あんなべっぴん見たことないな言うてな、当やんべっぴんだった、まあそんなこと言うもんやお前、いやあと言うてしまえん、ご町内の方が言うてありまんねん。もうぼつぼつお年頃やしな、嫁入りしなんねやろか、それともご養子を取りなんねやろか言うてな、町内の方言うてありまして、お嫁入りしなんのか、養子さんもらえなんのか、